アニアセオン 2K です。今日は錦糸町にやってまいりました。錦糸町は観光地みたいなとこなので、なんだろう、わざわざ観光しに来て韓国料理を食べるみたいなシーンはないかもしれないんですけど、錦糸町に韓国料理屋さんが立ち並んでるエリアがあって、そこにすごく美味しい本場の味の韓国料理屋さんがあるという噂を聞きつけて今回はやってまいりました。口コミ見ていてもどの料理も美味しい、レベルが高いってすごく書いてあるんですよね。もうそんなお店行くしかないと思って来ております。で、今回食べる料理はテジカルビになります。で、お店は錦糸町の駅からすぐそこ歩いて3分ぐらいのところで、ここになります。我が家さん、芸人のグループの我が家じゃないです。それでは早速カジャー入店しました。まだお昼寝なっていない時間帯だったので僕だけです。もうオリンピック始まりましたね。開会式見ましたか？で、メニューを見ていきます。メニューはお肉類が最初に来ていて、このデジカルビ、これはサムギョプサルでした。デジカルビどこだ？あ、あった。このデジカルビに控えたので今回はデジカルビを食べようと思います。と言ってもこの日はそこまでお腹空いてなくて、定食軽く包むぐらいにしようかなとか考えてたんですけど、お店着いて写真見てたらデジカルビはすっごく美味しそうだったので、あとまだデジカルビを紹介してなかったなと思ったので今回はデジカルビを食べようと思います。本当にどれも美味しそうなメニューが置いてあるなと思います。海鮮チヂミとかすごく美味しそうですね。メニューは以上になります。おかずは4品ついてきます。キムチ、苗物、揚げ、じゃがいも、おかずは4品ついてきます。そしてデジカルビの登場です。お肉、これすっごい味を染み込ませたお肉を目の前で力焼いてくれます。このなんだジンギスカンで焼くような鍋にニンニクつけてくれました。途中で嬉しいです。で、これを何分だったかな、10分ぐらい煮込んで、煮込むっていうか焼いて待っていきます。ちなみにサラダとサンチューもこのトッピングとしてついてきます。煮込めたらじゃないな、ちょっと焼けたらカットしていきます。これで2人前の量になっております。だいぶ美味しそうに見える。タレがすごくついてるから味がすっごい染み込んでるんですよね、この焼いてる間にも。匂いもたまらんです。それでは食べていきましょうか。チャーモッケスミだ。まずはサンチューに包んで食べます。最近もうなんか待ちきれなくて、こういう焼き物系なんかいただきますするシーンを取り忘れてます。すいません。ちなみにサンチューは多分おかわりできるんじゃないかなって思ってて、というのも途中で青唐辛子もらったんですよね。青唐辛子食べれるって聞かれて、食べれますって言ったら、あ、じゃああげるってくれてもらったんですよ。で、持ってきてくれた時に足りなくなったらまた行ってねって言ってくれて、なのでトッピングとしてのサンチュだったりサムジャンもおかわり自由だと思います。で、まずデジカルビの味の方なんですけど、すっごい美味しいです。ですね、タレなんですけど多分ニンニクが入ってるんじゃないかなと思ってて、ニンニクって風味としてキリッとした辛くはないけど、玉ねぎとかのな、ああいう辛さと一緒なのかな、渋した気にはそういったちょっとキリッとした辛さが入ってるんですよね。その風味がタレの中に入っていて、で、かつタレも甘め、若干甘めのタレかな、なのですごく食べ進めやすいですね。これご飯があったらご飯何杯でもいけんじゃないかなっていう、そんな味です。あ、これ青唐辛子です。青唐辛子を持ってきてくれた時ですね。この青唐辛子食べたことある方はわかると思うんですけど、もちろんそのまま食べたらめちゃくちゃ辛いです。赤い唐辛子よりも青い唐辛子の方が辛いみたいなんで、本当に辛いんで、僕1個だけそのままかじって食べたんですけど後悔しましたね。なので食べるときはサンチュとかこの刻みサラダと一緒に青唐辛子をつけて食べるのがおすすめです。そうすることによって辛みはもちろん軽減されるので美味しく食べれますね。辛さがすっごい、なんだろう、いい感じに増してきて、辛いの好きな人にとってはこの青唐辛子っていうのはテジカルビとすごく相性がいいなって思います。こんな風にサンチュの上に乗せて、この青唐辛子ピントがあって青唐辛子とサムジャンを一緒に乗せて食べるっていうのが僕の中で一番美味しかったかな今回。あとおかずなんですけど、おかず4品ついてきててどれも美味しいです。まず見た目綺麗だし、味いいし、品質高いし、食べた瞬間に、あ、この店は美味しい韓国料理店、本場の味を提供してくれる本場の韓国料理店だなって実感しました。やっぱりおかずってすごい重要だなって思います。おかずが本当になんだ
ろう、質も悪くて美味しくないところはやっぱり料理も全然美味しくないんですよね。僕結構いろんな韓国料理屋さん紹介しているんですけど、中にはボツになった韓国料理屋さんもちょこちょこ入ってるんですよ。あんまりボツにならないように美味しいところをちゃんと調べて行ってるんですけど、それでもやっぱ外れちゃうことあるんですよね。その時はもう絶対紹介しないようにしてます。もう紹介できるもんじゃないなと思うので。でももしその人気のエリアだったり新しくできたお店とか行ってみたらあんまり美味しくなかったみたいなお店もあるかなと思うので、あと見た目だけ、見た目がすごいみたいなところもあると思うので、そういったのはなんか方法考えてみんなに共有できるようにしようかなって思います。特に見た目だけすごい派手派手で映えるようなやつにもかかわらず味が美味しくないっていうところはちょこちょこやっぱりあるので、そういったところもしっかり紹介っていうか、まあインスタのストーリーとかですかね、シェアしていって、あんまり皆さんが行った時に不快な思いにならないようにしたいなって思います。特に韓国で食べるときはなんかそういうの当たりそうなんで、やっぱどこのお店が美味しいかって韓国だったらやっぱり情報が少なすぎるし難しいと思うんですよね。で毎回同じようなお店に行っちゃうっていうのはありえるので、まあ韓国行けるようになったらそういうところをしっかり探求していってシェアできるようにしたいなと思います。早く韓国行きたい。あとすっごいぼんやり考えてるのが、韓国旅行に行ったときに、美味しいお店どこだろうって探すの大変だと思うので、それを解決できるサービスは作ろうかなって思ってます。2年ぐらい前からこれ考えてるんですけど、まあ、もしそれを作るってなった時には皆さんの意見とかもすごく取り入れて、皆さんが納得できる、欲しいなって思えるようなものを作っていこうと思うので、その時はぜひよろしくお願いいたします。まあ、そのためにも早く韓国行きたい。ちなみにデジカルビに話戻すんですけど、この骨付きみたいなのが2本入ってました。これ箸で持ってかじってるんですけど、これ絶対かじれないので、ちょっとお皿に出して冷ましてから手で持ってねかじっていくのがいいと思います。こんな感じで、この骨付きのやつは一瞬食べるとこなくないって思うんですけど、まあまあ食べる箇所あるので、なんかもし今まで食べずにほったらかしてた方がいたら、ぜひねこうやって手に持って食べてみてください。結構身もちゃんとついてるので美味しく食べれるかなって。デジカルビの味も良くておかずも良くて、本当に店員さんもね本当に優しくて、優しいっていうか気さくな方で、本当にいい店だなって思います。地方出身の僕からしたら錦糸町はやっぱり観光地っていうイメージがあるので、なんだろう、錦糸町来てもそんなに錦糸町料理、錦糸町グルメを食べる人の方が多いかなって思うんですよね。ただまあもし韓国料理が好きならここのお店錦糸町来た時に食べに来ていいかなって思います。絶対後悔しないです。チャームゴスミだ。すごく美味しかったですね。デジカルビ初めてシェアしたんですけど、かなりレベル高いなって感じました。もう一点ね、池袋にもデジカルビ屋さんを狙ってるお店があるんですけど、こと比較した時にこっちの方が買っちゃうんじゃないかなってちょっと震えてます。あとデジカルビはやっぱりサムギョプサルと違って油が全然そのついてない、油がついてないっていうか、なんだろう、油まあついてるっちゃついてるんですけど、タレがしっかり染み込んでて、でかつ焼くというよりかはなんか煮込みみたいな感じで焼いていくので、すごく食べ進みやすいんですよね。なのでその女性の方でサムギョプサルも好きなんだけど、なんか脂っこくてそんなに量を食べることができないなっていう方にもおすすめかなって感じます。もちろんねデジカルビ以外の料理も本当に美味しそうだったんですよね。本当に迷った末にデジカルビにしたんですけど、本当にサムギョプサルも美味しそうだったし、プルコギも美味しそうだったし、なんならサムギョプサルがなんかジンギスカンの鍋で本当に焼いてるような感じだって、なんか他のお店と違う焼き方をしてる感じだったので、また違った美味しさを楽しめるなと思います。なのでもし機会があればこの錦糸町の我が家さんに一度来てみてください。本場の味を楽しめる韓国料理屋さんになっております。それでは今日は錦糸町にある我が家さんのデジカルビのご紹介でした。ご視聴誠にありがとうございました。インスタグラムに詳細まとめておきますので、ぜひ見に来てください。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。アンニョン。